지하철에서 내리는데 理科室の椅子にモタレがない理由って知ってる？ 이건 진짜 궁금하죠. 결국 여자는 한정거장 정도는 참아보는데 事故が起きても慣れられるようにっていう理由なんだって。 만족스러운 결과를 얻었죠. 하지만 ベートーベンの肖像画が不機嫌か分かります。 또 당해버린 여자. 솔직히 이건 진짜 궁금한데 家政婦さんが生クリームチーズを失敗したからなんだそれ 진짜 얼탱이가 없죠. 결국 여자는 なんでもないです。 진짜 내리기로 했는데 マンホールが丸いか知ってる？ 3절은 진짜 いい加減にしてください。 용서할 수 없죠. 심지어 電車内での気になる話題は迷惑になるのでやめてください。 처음 듣는 매너까지 만들어버리는데 なんでマンホールは丸いんですか？